6位からですね、はい、振り返っていきたいと思います。見ていきたいと思います、はい、では6位からまずコメント見ていきましょうか、はい、山口さんありがとうございます、はい、すいませんお忙しいですけれども楽しい職場だなと感心しました、はい、あのはしゃぎっぷりを見ててこちらも楽しくなりました、はい、もうこれで分かりましたね、これで投げる最後に分かいや私もかっこいいと思って見てましたよ。これ完全にね、これ完全にあれですよね、ここでの場面ですよね、ここですよね早速見てみましょうか。山口さん分かりますか。分かんないですね。あ本当ですか。私たちは覚えてるんですけれども、ね、覚えてますけれども、多分私見てない、もしかしたらいらっしゃらなかったかもしれないですね。じゃあ見ていきましょうか、はい、こちらです、はい、懐かしい、懐かしい半袖、そうなんですよ、はい、広いよね、広いですよね、結構こう運動もできそうなぐらいですよね、はい、スタジオが新しくなってきてるんですよね待って、ちょっと私今日こういうさこれ投げ捨てるところがかっこよくて、いや本当にかっこいいですか、投げ捨てている姿が走るぞ、かっこよさもありつつ走ってない、素敵でした。気合いの入った靴でね走りやすい靴で、もしかして今の靴と一緒ですか。一緒かな、ヒールでね、スタジオが広くなったので、はい、それを伝えるためにですです、遊べたわけじゃないです、先ほどもねお送りしたんですけど、こう、はい、オフィスとスタジオが一本のようにつながったので、よりこうね予報の精度もこうね、はい、ゲーマーもね、はい、たくさん上がったということで、こう、これでもせっかくこの2人が今いるから、はい、みんな最近見始めた方のためにスタジオの広さ伝えといた方がいいんじゃないですか、はい、やるってことですか今これ振ってますすごい、スタッフさんが今全部カメラマンさんが一気に今急にじゃあれ山口さんもこのスタジオの広さ伝えたくないですか。そうですよね、あれ知っていただきたくないですか。そうですよね、はい、あれいやこれはやっぱりやるしかないですよね。だって最近見始めた方知らないですから、スタジオの広さ、はい、ちょっとなのでこう投げ捨ててる感じがちょっとじゃあもうこれ ね、はい、じゃあいきますか。じゃあじゃあこういきますかみんなで、じゃあちょっとお願いします山口さん、山口さんが見たことない。私も山口さんって走れることあるんですか。いや自信ないですちなみにあのスキップでしたっけ、どっちでしたっけ。あスキップもしてる。そうスキップなんです確か。スキップしますか。スキップできますかみんなで行きますか、はいはい、じゃあ向こうに行きましょう。どっちですか、はい、あれ山口さん怪しくないですか。ちょっと違う、山口さん怪しくないですかこれ山口さん怪しくない、はい、あれ怪しくないですか。ちょっとやってみてください。ちょっとソロでお願いします。山口さんちょっと違いますよ。山口さん絶対あれどうやるの、どうなってるんですか。あれさやっちできる、できてる、できたさやっち、あーできてる、できてる、できてる、抜き捨てられた、できてる、できてる、できてる。アイニーさんね無事できますよね山口さんがちょっとあれ怪しくないですかあれなんでなんかでもあのうさぎ跳びみたいで来年にはいいと思いますけど怪しかったでしょうねあれですよね、あれ全くやり方を忘れてる。あれ、まあ、やらないですもんね普段ね。なんか陸上部とかだとなんかいろんな、はい、こういう、え何ですかそれ、こういうステップとかやったりとか。それ何ですか。あなんか部活でなんかやりませんでした、なんか。おおその辺の練習やってなかった。こういうなんかこういう練習とかこういう。すごい巧みなステップを踏んでいますね。ステップを踏むみたいな。学生時代に。山口さんが意外と、はい、あいやでも嬉しいですねこうやって見られてね。みんなでなんか運動した気分。そうですよね。しかもレアですよだいぶ。絶対やらないじゃないですか。これ毎年去年あのあのこれこの番組でウインクやったんですよ。えやったんですか。ウインクあのやらされたんですよ。で今年スキップやらされて。また2回恥をかぶってなんでウィンクやる設定だったんですか。なんででしょうね。当時の8カメに向かって、そうだったんですか。そうです、すごいそんなことがあったとは、ちょうど1年前もうこれでね変わるかもしれないですね。そろそろ席を戻ろうということで、いやもう
とっても楽しい時間でした。3人でできて幸せです。ありがとうございます。いや、こんななかなか3人でやることないですから ね、スタジオの広さ伝わりましたね。アンプスもしっかり履いていただいて、いや、もうさすがかっこよかったです。いや、もう楽しかった。3人で絶対切り抜かれると思います。これ多分名場面入りですね。絶対楽しい。絶対入りますよ。はい、6位はこちらでした。